暖炉はめちゃめちゃ維持費がかかるのでやめました。暖炉は金持ちじゃないとあれはもうよくねガス式とか電気式とかこう暖炉に見えるものはあれはもう一回作っちゃえば普通のねガスファンヒーターとかと一緒なんですけど、本当の暖炉っていうのはめちゃめちゃ維持費がかかるので、掃除とかそういうことですか？掃除とか薪代とかその搬入どのね1回の消費でどのぐらいの薪をこうやるのかわかんないんですけど、暖炉の維持費はすごいって聞きますよ。山の中でやるんだったらいいんでしょうけど、その街中で市街化の都会の方で暖炉を維持するとなると大変なんだそうです、これが。なのでまあもともとできなかったんですけどやんなくてよかったっていう